今日は。はい、塩作りしています。三國さん、波松さんの天然塩です。
きました。はい、では早速作った塩で何か作って食べようと思います。はい、これです。塩。塩はできてます。色は悪いですけど、なんか波松さんの塩。じゃあなんか作ります。はい、ご飯炊いて塩握りにしようと思います。これか。ちょっと真空焙煎でも入れます。雑穀米も入れます。で、塩入れます。はい、ちょっとダマになってるんで炊く前に入れることにします。もうちょっと入れようかな。うまくなれ。炊きます。はい、では35分お待ちください。ちょっと耳が痛いんじゃないかなっていう疑惑があるやつな。はい、炊けました。おにぎり作ります。耳がなかわいそう。いい感じですけど、もうちょっと足そうかな。ちょっと足します。よし。これ撮影してる？してます。してます。熱い。ふいもち。じゃあ食べてみましょうか。
うまい。もうちょっと塩入れてもいいぐらいうまい。三国の波松さんの塩握りうまい。じゃあまた。